ちょっと待ってください。この前も言ったけど、私は本当に浮気なんてしていません。義母と夫が当たり前のように私が悪いと決めつけて物を言うので、私は慌てて否定した。だが義母は止まらなかった。息子には種がないのよ。それなのに妊娠するはずがないでしょ。診断書をもらえば浮気確定ね。まあ、でももらうまでもないけど。私が反論しようとすると、突然母が私にビンタを食らわせた。びっくりして両親を見ると、どちらも冷たい顔で私を見ていた。私の名前はさゆり、34歳の会社員。夫のコウタとは数年間の交際を経て昨年結婚した。お互い働いているので、家事は分担しながらバランスのいい生活をしている。夫は料理もできて、掃除や洗濯もちゃんとできているので、とてもありがたい。このようにストレスをためることなく暮らせているので、幸せな新婚生活を送ることができている。このまま夫と二人でも幸せに暮らしていけるとは思うのだが、私は結婚当初から子供を産みたいという願望があった。20代までは仕事第一と思いながら生きていたけど、周りの友人たちが家庭を持って楽しそうに子育てをしているのを見て、私も子供が欲しいと思うようになったのだ。けれど年のせいか、なかなか子供はできなかった。結婚生活は幸せだが、その一方で落胆する瞬間が多くあったのも事実だけど、私は赤ちゃんが私たちの元に来てくれることを諦めなかった。するとそんな願いが通じたのか、とある朝起きると気持ち悪さがこみ上げた。私はまさかと思い、すぐに検査薬で調べた。すると検査薬が反応したのだ。お、もしかして本当に妊娠。私は動揺しながらも会社に遅刻の連絡をして病院へ。あ、妊娠で間違いないですよ。赤ちゃんの心拍数も聞こえます。本当ですか？ええ、3ヶ月目ですね。おめでとうございます。母子手帳ももらいに行ってください。私は嬉しさを隠せず、先生の話を涙目で聞いていた。早く夫に行って喜びを分かち合いたい。ワクワクが止まらず、私は帰りにスーパーでちょっとたくさん食材を調達。夫も泣いて喜んでくれるかな。二人で抱き合って喜ぶかもしれないな。家に着いてからもそんな想像で頭がいっぱい。ルルン気分で晩ご飯を作った。そしてついに夜になり、夫が帰宅。あ、今日はすごい豪華だね。なんかあったの？ネクタイをほどきながらそのように言う夫。私はにやけるのが止まらない状態で夫にこう言った。実はね、私ついに妊娠したの。すると夫は、え、妊娠？と言って驚いた顔を見せた。その後喜びの声を上げてくれるだろうと思っていたのだが、夫は意外な反応を示した。誰の子だ？え？誰の子だって聞いてるんだよ。夫は冷たい目で私を見ながらそう問いかける。ちょっといきなりどうしたの？あなたの子に決まってるじゃない。私がそう言うと、夫はため息をついた。俺は種なしだぞ。え？だからそれは俺の子じゃない。まさかさゆりが不倫していたなんてな。がっかりだよ。ちょっと待ってよ、私不倫なんてしてないわ。この子は正真正銘あなたの子よ。私がそう言っても、夫は聞く耳を持ってくれなかった。とりあえず少し時間をくれ、俺は実家に帰る。そう言って家を出て行った夫。せっかく作ったごちそうにも一切手をつけなかった。そして数日後、夫からお互いの両親を呼んで話し合いをしたいと連絡があった。私はまずは夫婦で話し合いをしたいと言ったが、全く聞いてくれず、結局今度の土曜日に私の実家で両家で話し合うことに。私は不安で一睡もできないまま当日を迎えた。両親にはうまく説明できなかった。そのため既実家の人たちが来た時に、母が、あの、いきなり何事でしょうかと尋ねた。あれ、あなたたちは娘さんから何も聞いてないんですか？お宅の子が妊娠したらしいけど、息子の子供じゃないんですよ。両親は固まっていた。さゆりさんが浮気するとは思いませんでした。仲良し夫婦だと思っていたのは僕だけだったようです。ちょっと待ってください。この前も言ったけど、私は本当に浮気なんてしていません。義母と夫が当たり前のように私が悪いと決めつけて物を言うので、私は慌てて否定した。だが義母は止まらなかった。息子には種がないのよ。それなのに妊娠するはずがないでしょ。診断書をもらえば浮気確定ね。まあ、でももらうまでもないけど。
私が反論しようとすると突然母が私にビンタを食らわせた。びっくりして両親を見るとどちらも冷たい顔で私を見ていた。そして夫も義母も嘲笑うような顔で私を見ている。まあ叩かれて当然ね。不倫をしておいて謝りすらしないんだから。義母がそう言うと母は申し訳ございませんでしたと頭を下げた。ほらあんたも早く謝るのよ。そう言って私に謝罪を促す母。父もこの度は娘がとんだご迷惑をと言って義母と夫に謝り、私の頭を掴んで無理やりぐっと下に押して謝らせた。私は父の手を払い、ちょっと少しは私の話を聞いてよと言った。しかし両親は聞く耳を持たず、言い訳なんてするなみっともないと大激怒。人様に迷惑をかけてあげぐ俺たちに恥をかかせやがって。お前なんてこの家の娘じゃない。父は義母と夫の前でそのように叫んだ。あらら、感動されちゃってるし。まあ自業自得だからな。その様子を笑いながら見ている義母と夫。すると今のドアが開き、姉が入ってきた。お父さんたち、ちょっと冷静になってよ。よかった、やっと姉が来てくれた。父は怒りが収まらないようで姉にも怒っている。こんな話を聞いて冷静になれるか。それにお前には関係ないだろう。家族なんだしいいじゃない。それより事前に妹から聞いていましたが、種がないって本当ですか。義母と夫がいぶかしげな顔で姉を見る。もしかしてお姉さんは私たちのことを疑ってるのかしら。いえいえ、とんでもありません。ですが事実として確認できるものがあれば、より話がスムーズに進むのではと思いまして。姉は至って冷静に話を進める。検査はいつ頃されましたか。夫と義母が顔を合わせる。検査なんてしてないわよ。え、私は思わず固まってしまった。姉もびっくりしている。それなのにどうして種がないと決めつけることができるんですか。何を威嚇しちゃって。検査はしていないけど事実よ。姉がなぜ断定できたかを伺っても大丈夫でしょうかと尋ねると、義母は面倒くさそうにため息をつき理由を話し出した。息子が若い頃に一度結婚していたのは知ってるでしょ。この子は結婚して7年間も子供ができなかったの。そして離婚した後に元嫁はすぐに妊娠したのよ。これって息子が原因で不妊だったってことでしょ。これで信じたかしら。今回は息子に種がなかったから浮気だと気づけたけど、息子を騙して結婚生活を続けようとしていたなんてヘドが出るわ。最低な女ね、あなたは。義母は私を睨みながらそう言った。夫も本当に最低だよ。俺が作れない子供まで作ってきて、侮辱するにも程がある。私は絶句してしまった。そんなの夫に種がないという確定した証拠になんてならないじゃないか。だが知識のない私に反論などできるはずもなく、助けを求めるかのように姉を見つめた。姉もそれに気づき、私を見て軽くうなずくとまた話し始めた。なるほど、確かにそのような体験をされればご自分に問題があったと思ってしまうのも無理はないでしょう。ですがそれだけでは旦那さんが種がないとは断言できないですね。結婚して10年経って子供ができる家庭だって全然ありますから。しかも特に不妊治療などもせずに。姉がそのように言うと義母が突っかかってきた。そんなネットで見知った情報でマウントを取ろうとしないでおくれよ。医者でもないあんたの発言なんて無意味なんだよ。そのように言う義母、顔合わせの時にちゃんと話を聞いていなかったのだろうか。私は医者ですが、しかも産婦人科の。姉がそのように答えると義母も夫もえっと言った。呆れた。どうやら本当に姉の話を聞いていなかったらしい。姉も呆れた様子で、顔合わせの時にも説明しているんですけどねと言った。全体の話を聞くと、この件に関してはあなたたちがただの憶測で妹を責めているようですね。どうしても妹に責任があると言いたいのでしたら、ちゃんと検査をしましょうよ。私の身内ということなので格安で検査をしますよ。姉がそのように言うと夫も義母もたじろいだ。だがここまで来て後戻りはできないようだ。そこまで言うなら調べてやろうじゃないか。夫も義母も姉の提案に乗っかった。そして後日検査が行われることに。
私は検査結果が出るまでの間、姉の家にお世話になることにした。夫とは顔を合わせたくないし、実家にも帰りたくなかったからだ。姉は一緒に家にいる間、何度も私を励ましてくれた。そのおかげで私は必要以上に思い悩まずに済んだ。そして数週間後、検査結果が出た。私たちは再び実家に集まり、検査結果をみんなで見ることに。すると夫の体には何の問題がないことが判明。義母は顔を青くし、夫も驚いていた。さゆり、ごめん。でも俺に何の問題もなくて、子供も俺のことを証明できてよかったな。明らかんとそういう夫に私はまたしても絶句してしまった。思い込みだけで義母と一緒になって私を非難してきたのはどこのドイツだよ。義母も義母で、全くこんなことなら早く検査しておけばよかったわね、などと笑いながら言い、私への謝罪すらなし。とりあえずこの話は一件落着だな。そんな風に得意げに言う夫。私はもうこんな人と一緒にいられないと思った。夫は話し合いも無事に終わったと思い込んで、じゃあ帰ろうぜと言ってきたが、私は帰りたくなかった。そんな私の気持ちを察したのか、姉が、ああ、まだちょっと気持ちの整理がついていないと思うので、妹は私が預かりますね、と言った。夫もそれにはしぶしぶ承諾し、ようやく夫と義母は、罰が悪そうに私の実家を後にした。何なの、あの親子。私たちも騙されるところだったわ。さゆり、この前は叩いて悪かったけど、これも全部あの二人のせいよ。あたくだ、とんだ迷惑をかけられたものだな。両親は義母と夫を非難していたが、私からしてみたらどっちもどっちだ。姉は私をすぐに自宅のマンションに連れて行った。私はマンションに着くなり安心したのか、涙が止まらなくなった。姉はその間何も言わず、ずっと私を抱きしめながら慰めてくれた。誰一人として私のことを信じてくれず、疑うような冷たい目を向けてくる恐怖。そんな中、姉だけが私の味方でいてくれたのだ。実家で話し合いが行われることになった前の日に、姉に相談して本当によかった。姉は私のためにわざわざ実家に来てくれた。本当に姉に感謝してもしきれない。その後、私は数日ほど姉の家で体と心を休めた。そして一つの決断をして、姉と一緒に夫がいる家へ。夫は、お帰り、待ってたよ、と言って出迎えたが、姉ともう一人誰かが来たのを見て驚いていた。お姉さんとそちらの方は？弁護士の方よ。今日は私がお願いして来てもらったの。弁護士。夫はかなり動揺していた。どうして弁護士なんて。私、あなたとはもうやっていけないわ。離婚してください。私が離婚というワードを出すと、夫は顔を青くした。ちょっと待てよ。そんないきなり。いきなりじゃないでしょ、あれだけのことがあったのに。いや、それは悪かったけど、そもそもそんな理由で離婚なんてできないだろう。これには弁護士の方が説明してくれた。お話を聞く限り、あなたとお母様が一方的にさゆりさんを責めたことは離婚の原因になるでしょう。それにさゆりさんが子供が欲しいと思って結婚したことを知りながら不妊だという事実を隠していたのですから、これは問題でしょう。夫はまさかこんなことになるとは思わなかったのか、ショックでその場にうなだれた。私はそんな夫を横目に荷物をまとめて姉の家に戻った。その後、夫とは弁護士を通じてやり取りをした。夫には今回の件で精神的苦痛を味わわされたことへの慰謝料と財産分与と養育費を請求。優秀な弁護士だったため、すべてちゃんと支払ってもらうことができた。しかも義母と夫は近所の人や職場の人にも私が不倫していたと言いふらしていたそうなので、名誉毀損で訴えた。いくらかお金ももらえた上に、義母と夫は嘘を伝えた相手に訂正して謝罪することになった。その結果、義母も夫も周りから信用を一切なくし、最近は孤立しているそうだ。私は姉の家のすぐ近くに住むことにして部屋を借りた。両親からは実家に戻って孫の子育てを手伝うと言われたが、丁重にお断りした。私をかばってくれなかった親に、我が子の世話なんてしてほしくない。実は姉も世間体ばかりを気にする両親から嫌な思いをさせられた経験があるそうで、親とは距離を置くことに決めているらしい。
今まで高校や大学にまで通わせてもらった恩はあるので、縁を切ることまではしないが、私も今回のことで両親には本当に失望したので、必要最低限の関わりしかしないようにするつもりだ。私には本気で私のことを考えて味方になってくれる姉がいるだけで十分だ。もちろん姉が困っているときは私も全力で助けていきたいと思う。まずはこれから生まれてくる子供のためにも私自身がもっと強くならなくちゃいけないな。ちゃんと検査もせずに思い込みだけで主さんを責めるなんてひどい夫と義母ですね。それを鵜呑みにして自分の娘を真っ先に責める親も親です。お姉さんが素晴らしい人で本当に良かったですね。これからシングルマザーとして大変でしょうが、今の主さんなら大丈夫な気がします。お姉さんとの絆を大事にしながら、ぜひ幸せな毎日を送ってくださいね。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。